実力ランキングのほか人気ランキングに登録されたみたいですね。ファンクラブを持つヒーローもいるようです。そんな話はどうでもいいとして、今日は無理なくありがとうございます。弟子にするとか約束しちゃったしな。はい。幸せって言ってもガチじゃないんだ。